シュン。ドラえもんの鼻取れた。くしゃみの表紙に鼻取れた。ごめんごめん。鼻取れたのにすごい平常心だ。あとなんか鼻があった場所から肌色が見えてるんですけど、一番嫌な色が見えてるんですけど、めちゃめちゃ怖いな。あれ、アロンアルファってどこだっけ？何でつけようとしてんだよ。体のパーツを瞬間接着剤でつけないで。早く未来行って直してきなよ。いや、これこっちの時代で手に入れたものだし。ほら。ビリヤードの玉だったんだこれ。